やっほー、しゃべくりまくりはい、こんばんはです。しゃべくりアワー、皆様見ていただけましたでしょうか。今ね、見てたんですけど、泉彩菜ちゃんと一緒にしゃべってきましたありがとうございます。やっほー、できない。こんばんはです。できないの？どうした？やらなさすぎてログインできてないそんなことある？お、ありがとう、さっきぶりです。いやー、いてちょっとね、アーノンと一緒になんかこうやって喋るのはありそうでなかったので新鮮でしたね。どこ？アーノンが本当に可愛いから。そう、今日こんばんは。今日はね、朝から YNN さんのロケに行き、しゃべくりアワーをさせてもらってね、楽しい一日でした。めっちゃ朝早かったです。そう、服これはね、今日はお姉ちゃんの服です。実はあんまつらんかった。やっほー。最近ね、結構ショールームがお久しぶりになってしまって申し訳ないの極みです。髪切りたいねそう、そう熱血ハイスクールウォーズのロケでございました。それくらいはいけんかった。いつかね、撮っててください。そうだよ、うん、今日はね、しゃべくりアワー、いろいろ喋ってたんですけど、実際ね、個人的に一番あれだったのは、私、夏の思い出みたいな、夏の思い出だっけ、面白い話をしてくださいみたいな言われたんですけど、本当に私、学校のプールにスクール水着と間違えてお父さんのパンツ持って行っちゃって、それが今日のハイライトです。本当に面白かったのかがね、あのスタジオにいる方全員こう怪我してて全然笑ってくれなかったので。お、初見ありがとう。爆笑した、嬉しいよかったよかった。そうなんですかね、本当に。もね、私反抗期、別に今反抗期でもないんで、お父さんのパンツとも一緒に洗濯できるんですけど、さすがに履くのはないなと思いまして。あ、スクビーズ上下に分かれてるの、びっくり。そこか。結構さ、今時はね、スクビーズが上下に分かれてるのが多いのかもしれないですね。関係そう。そう。一礼されてありがとうございます。そうですね、ショールームやらないとでもちょっとできない、ね。ちょっとね、鉄板ネタになりそうなネタを探して頑張ります。なるべくできるように頑張りたいと思います。握手会できないの。おもろ。なんか毒に乗ることを願いましょう。あ、母校へ帰れが頭から離れない。私はまだ中学生です。中学生ですよ。あ、めっちゃお腹鳴った。なお腹すいたな。タピオカ飲みたいね。飲みたい。なんかこのタピオカ飲みたいって会話がめっちゃ女子高生、女子女の子って感じね、今時の。なんかアーノンがタピオカ屋さんに詳しい、ちょっとね、詳しそうなので、いつかおすすめのとこに一緒に行きたいです。知られてるだけで行かへん。知られてるだけで行かへんのあ、そう AKB48 さんのサステナブルの握手会が今受付してるのかな。
だからそうなんですよ、2月1日の大阪の部が追加になりまして、ありがたいことに。なのでね、たくさん会いに来てくれると嬉しいです。本当に嬉しい。バレンタインですよね。バレンタイン、そう、バレンタインカードサイン会みたいなね。そうそうそう、そう、皆さん一緒にバレンタイン過ごしましょう。土曜日公園行きます、ありがとうございます。土曜日って何？そうそう、土曜日は夢逃げ、31、31日ね、8月31日の公演の日がちょうど1周年なんです。私が公演デビューしてから、そうそうそう、めでたい。そうなの、去年の8月31日に初めて公演に出て1周年になりまして、早いよ、ね、イエーイ、早い、あっという間じゃない？早いよ、早いよ。今日もね、ショールームのしゃべくりアワーをさせてもらったんですけど、3回目だったんですけど、もう前やったのが3月だったんですよ。びっくりしました。そう、去年の8月31日はもうバタバタでした。本当にね、急遽出演が決まって3、4日前ぐらいに発表になってですね、ファンの方にもね、初日入れなかったって人も多かったんですけど、ありがたいことに。あれはね、ちょっと説明しづらいんですけど、去年の8月31日は朝4時入りでカッパになって、その後初日公演があってっていうドタバタでした。そうそう、早いね、1年。なんかもう最後の一人では今、うわすごい、運命ですか。そうそう、加入して1年半か、早い。明日仕事頑張りましょう。私も明日は公園なので、懐かしいね、ナンバー公園、懐かしいね。明日頑張ります。すごい、なんか昔のこと振り返ってるとおばあちゃんみたいな気持ちになっちゃう。そう、なんか昔の写真とかも、今日昔の写真をみんなでバスの中で、バスずっと見てたんですけど、そう、太田梨央奈ちゃんとかと一緒に見てたんですけど、もうね、本当に私のね、小学生小3ぐらいの写真で、もう誰が見てもびっくりする写真があるんですよ。本当にちょっといつか、すごい壊れ方したよね。すごかった、なんか突き抜けてた、やばかった。そう、その小3の時の写真をね、いつかちょっと勇気が出たらツイッターに載せようと思います。そう、もうリオナがすごい気に入ってて、ずっとお気に入りに保存してくれてて、衝撃的です。もうなんか、でも想像、なんか劇的ビフォーアフターみたいな写真、本当にね、ユミさんとのエピソードが起こりした。確かにね、なかなかいつか、いつか、私でも結構ね、そういう写真多いんですよ。オーディションの、ドラフト会議のオーディションの写真も結構衝撃的で、いつかそれもね、載せたいなと思ってるんですけど。今福岡に行くと大変やばいですよね、雨。いや、あれはそうね、本当に面白いから、なんかいいことがあったら載せます。いいことがあったら。あ、のみ太郎さん、ありがとうございます。くまさん、どういう系？それはちょっと言っちゃうと気になっちゃうから、気になっちゃうからっていうか、想像できちゃうから。写真写り違法、普通。でもなんか握手会とかで、なんか写真とイメージ違うみたいな、違法らしいんですけど、イメージ違うって。でも言われますね。それが違法なのかは、まあ違法だといいですね。仕事終わった。まあまあ、ちょっと生で見て確かめに来てください。見に来てくださって大変。そうなんよ、舌出す写真を練習しちゃうんですよ。かわいい、ありがとうございます。めっちゃ苦手なのよね。ワンピースかわいいですよね。雨降りの日に出てくる。
腹すいたの、晩ご飯何食べよう。焼肉食べたい。パンケーキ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 食べたいね。何食べたい？お肉です。私はパンケーキ食べ、なんか口に出すと食べたくなるな。うん、パンケーキ食べたいってそのなんか言った瞬間、うん。じゃあなんか。キュウリ食べ、キュウリじゃないな。キュウリ好き、でも最近売ってなくて、うん、なんかコンビニに。あ、そうなん？みんな食べ始めちゃったんかな。いや、わからない。でも、もう売らなくなったんかな。あー、どうなんやろうな。夏限定みたいなやつ。私あんまキュウリ好きちゃうねんけどな。え、食べてたやん。そう、なんかカロリー低かったから買ってみたけど、そう、トマトの方が好き。あー、美味しいよ ね。焼肉は圧倒的塩タン。この話だ。あのセシリしか食べへん。セシリ独特やな。あ、でもホルモン好き。あれやな、あれやな。で5人で食べに行った時もセシリしか食べちゃう。そう、なんかね、アーノンとっていうか、みんな何人かで 2,3 回焼肉食べに行ったんですけど、アーノン同じとこしか食べん。あと前田玲子もずっとホルモン食べるんですよ。好きよな。そう、コリコリがないと、コリコリだっけ、コリコリがないと怒り出すんです。怒り出しはせんけど、確かになんか悲しむよな。そう、悲しむ。私は何でも食べます。お腹すいた。もなんか食べ物の話したよ、ね、今日お腹空いてきた。トマトはカレーに入れるのが美味しいんだよ。美味しいね。そう、あのプリプリキャンプの方で昔ね、1年前ね、めっちゃ美味しかった。カレーさ、なんか水入れずにトマトだけで作るカレーみたいになって、それを作ってみたい。そうそうそう、美味しそう。作って、そう、作ったら持っていくな、うん、ちょっといつになるやろ。ちょっとなんかそれを最近作ってみたいなと思っております。ありがとうハート。そうそうそう、カレーは辛いのが、うん、辛いの好き。辛いのが食べたい。甘口の甘口がいい。もう夏じゃないけど夏って逆に辛いもの食べたくなる。あ、でもこれチゲ鍋とか食べたくなるね、うん、ゆるい、このゆるい時間ですね。確かに辛いもの苦手でも辛いものも甘いものも好き。本当になんか別に食べれるけど、うん、甘い方が好き。確かに。でもなんか、うん、辛いの好きやけど、なんか多分そこまで辛い。奈々さんぐらいは多分無理やと思う、ね。うん。あれは、でも辛いのがいけるってさ、味覚じゃなくて、痛覚が鈍い人。そう。分かった。なんか辛いのは、痛さ、うん、だから味じゃなくて、だから、痛みに鈍い人が辛いのが得意。そうなんよ。そうそうそう。だから舌がバカとか言うのも、まあ間違ってはないな、その表現は。そうそうそう。めっちゃ賢そうなこと言った今。うん、そんなツインテールしてるのに。そうやで、こんな髪型して。真っ暗さ行きたい、めっちゃ。何から食べるか知りたい自分。何から、何、なんか10からとかめっちゃあって、1から2から3から4からって言ったどの辛さもしてくれんやけど、5辛さ食べてみたい。5辛、真ん中か。うん、美味しい。甘口でいいわ。甘口別に誰の舌がバカとかそんなこと言ってないです。そんなことそんな久我のなるみさんの舌が強いとかは言ってないです。ご飯麺は辛くない。そうなんや、うん。私ね、賢く、そんな賢くないよね、言ってるけど、うん、頭いい。いや、何からしたらかもしれんけど、まあ人による、どこにいるかによる。そのさ、お、31日公演行きます、よろしくお願いします。レーナーの絡み大好きです、ありがとうございます。
ちぐはぐ、ちぐはぐね。あのうちそう、あのうちそう、あの。イエイ。近い近い近い、その近さに耐えられへん。違う。ジ、うん？あの可愛い、あの可愛い、あの可愛い、あのか。あ、いつの間にか15分経ってた。私あんま経ってないわ。なんか前髪がさ、こんな前髪やったっけって。なんかパッツン気味ない。こんなパッツンやったっけ？来た？わかんない。巻きすぎた。来たっけ？ちょっと寝てる間に切っちゃったかも。だいぶやばいな。そう、高校、ありがとうございます。もっと高校3年生感としていきたい。マイナポンポンやって。じゃあね、あんながポンポンって言ったら、うん、みんながファンの人がポンポンって言うの。めっちゃなんかポンポン、そう、なんていうの、ポンポン、何広まった、広まってて、なんのなんのなんの、違うな、あの、でも綾乃でアーノンってマジで天才やと思う。確かに。自分でいい、お母さんなんや。お母さんと一緒に考えた。すごい。そう、じゃあそろそろね、ちょっと読ませてもらって、ランキングをね、5位からちょっと読ませても、いや、13位から読みます。あ、お腹鳴った。お腹のポンポンって書いてあった。お腹のポンポン、うん、あ、ポンポン違う。その予知してたこの。うん、うん、はい、13位ひろとさん、ありがとうございます。12位しんごさん、ありがとうございます。11位イブさん、ありがとうございます。10位こうだいさん、ありがとうございます。私小林里奈のことこばりなって呼んでる最近。なんかちぃとも呼ぶし、ちぃりなとかも呼ぶ。うん、あ、ちぃりな、ちぃりなのギャルっぽくなる。確かに確かに確かに。チーが好き、チーの響きがすごい好き。どこまで読んだっけ。10位コウダイさん、ありがとうございます。9位ナッツさん、ありがとうございます。8位リクパパさん、ありがとうございます。それはユーリさんですね。7位チンさん、ありがとうございます。6位みずきさん、ありがとうございます。5位めやさん、ありがとうございます。4位元気くん、ありがとうございます。3位のぶ太郎さん、ありがとうございます。2位しゅうさん、確かに、ありがとうございます。そして1位名古屋さんでした。ありがとうございます。本当に名古屋さん、さっきも1位でしたね。すごい、ありがとうございます。本当にちーからはのんちゃんって言われる。わー、めっちゃお腹鳴る。お腹空いてる。お腹が鳴るよ。15分経過した。じゃあランキング見たいと思います。お腹がポンポン。何から聞こう。あ、皆さん麻雀のイベントがあと少しなので、ぜひともよろしくお願いします。とりあえずね、16位以内に今月入ってれば、まあ、あとは何とでも。なんだろう。、ね、また来月から。11位がハリポッターのひげわりさんさん、ありがとうございます。今14位ですかね。なのでリトリちょっと私もね、ありがとうございます。9位が誠さん、ありがとうございます。あの、でもあれですね、ありがとうございます。マジャンは7位がいなちさん、ありがとうございます。6位がシューシューさん、ありがとうございます。あれ、あ、大戦ありがとう、こちらこそ。5位がテラノさん、ありがとうございます。ありがとう、本当にみんな頑張ってくれて。4位がヨちゃんさん、ありがとうございます。私も10位以内に入りたいんですよ、自分の、ありがとうございます。自分のチェキ欲しいな。ありがとうございます。いらんけど。1位がノッポンさん、ありがとうございます。頑張りましょう。では、ありがとうございますです。え、皆さんぜひ対戦した時はお手柔らかによろしくお願いします。お腹空いたので、アーナのときめきだし、確かにもう頑張ります。私も麻雀、アーナのときめき持ってる、アーナ持ってる、 NK のまま持ってる。そうそう、なんか一緒にやったよな。やった、みんなときめき欲しくて、うん、メンバー同士でせーのって、せーのちょっと3人一緒になることをずる技してました。楽しかった、楽しかった。それではそろそろ終わりたいと思います。そうそう、じゃあまたね、バイバイ。バイバイ、またね。バイバイ。はい。はい。ありがとうございました。ありがとうございます。